引き続き山の子からお送りいたします。いつも東京にいるとね、ちょっと御殿場来たら路傍伝道もいいけど、こうやってね景色の見えるところでゆっくりして、そしてさらに賛美なんかできたら最高ですね。いやー最高です。もう人は時にはこのような自然の中に来て、そして体を休め、心をリラックスさせる、そういうことが必要なのではないかな、そんなことを感じます。主が共におられます。主と私で歩いてきたこの道、足跡は二人分、でもいつの間にか一人分だけ消えてなくなっていた。主よ、あなたはどこへ行ってしまったのですか。私はここにいる、あなたを見て歩いてきたのだ。あなたは何も恐れなくてよい、私が共にいるから。あなたは何も恐れなくてよい、私が共にいるから。私が共にいるから。いや嬉しいです。イエス様がこの山中湖にもいつもいつも共にいてください。ただ私の外側にいてくれるっていうだけではない、私の内側に住んでくださる。私たちは神を宿す神殿であり、また3つの次元で主が共におられる。1つ目は私たちと共におられる、そして私たちの内側におられるが2つ目、さらに私たちの上に主は来てください。聖霊があなた方の上に臨まれるとき、あなた方は力を受け、エルサレム、ユダヤとサマリアの全土、さらに地の果てにまで私の証人になる。主が私たちに力を与えてくださる、上にも共におられる、そんなことを喜びたいと思います。主と私で歩いてきたこの道、足跡は二人分、でもいつの間にか一人分だけ消えてなくなっていた。主よ、あなたはどこへ行ってしまったのですか。私はここにいる、あなたを追って歩いてきたのだ。あなたが共にいるから、私が共にいるから。おお、急に波が強くなってきました。私が共にいるよって何か波を通しても主は言ってくださってるような気がいたします。主はあなたと共にいます。そんなことをね、本当に心から確信してあなたにお伝えいたします。ありがとうございます。